どうも、ナオチンです。ドラクエモンスターズ3やっていきます。よろしくお願いします。さあ、今日は最強のタンクの作り方やっていきましょう。タンクにもいろいろいるんですけども、今日紹介するタンクはこれ。リリパッドですね。ステータスをカンストすると、こんな感じになります。HP があと50ぐらい上がりますかね。種がなかったので、こんな感じです。で、リリパッドの特性ですけども、いきなりピオラ、おだて上手、根に持つタイプですね。タンクに根に持つタイプを持つとかなり強いです。で、さらに、リリパッドは、おだて上手があるので、ただのタンクではなくって、バフもできるタンクなんですよね。攻撃力、防御力、素早さ、賢さを上げた時に、さらに、呪文反射、ブレス反射、全行動無効、回避率を上げる。これのどれかが発動しますので、かなりいいです。そして、理想スキルですけども、ガーディアン、爆風ガード、ウルトラガード、これでいいと思います。まず、ガーディアンですけども、基本的に身代わりを使っていきます。そして、特性の、おだて上手。それで、スクルトを使うと、全員にね、さらにバフがかかるので、すごくいい感じだと思います。で、リリパッドを使うのであれば、もう一体タンクを用意するといい感じですね。もう一体のタンクで身代わりをしている間に、リリパッドでスクルトを使う。で、仲間をどんどん強化していくといい感じです。そして、爆風ガードとウルトラガード。これで耐性を上げている感じで、混乱と休みが無効になってます。やっぱりね、休みが結構入ってくるので、今のところ休みを多めに入れた方がいいかなと思いますね。休み混乱150で完全に無効化してます。でも、眠り麻痺が多くなってくるのであれば、このね、ウルトラガードを、スーパーガード、もしくはミラクルガードですね。そのあたりに変えていくこともあると思います。まあ、今のところは、休み体制を多めに入れてる感じですね。で、リリパッドの育成ですけども、ステータスは結構平均的な感じなので、どのモンスターと配合しても大丈夫だと思います。うん、ある程度カンストすると思います。で、カンストしなかったところを種を使って、上げてあげる。まあ、そんな感じですね。はい。ということで今日は最強のタンク、リリパッドの作り方でした。リリパッドは結構ね、戦略的な使い方ができるのでおすすめです。作ってみてください。では、またやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。